若松パイナップルナイター第2回 BBC トーナメント、意地とプライドをかけた一発勝負、準決勝戦が始まりました。穏やかな競争水面、メラメラと闘志を燃やす6選手。まずは1つ目第10レース、1号艇は徳島の田村貴信、2号艇山口の寺田翔、3号艇香川の森高一馬、4号艇長崎の原田幸也、5号艇大阪の松井茂、6号艇は福岡の羽野直也です。ここは若松水面で SG 初優勝を語った1号艇田村、2号艇寺田が内枠独占です。さあ、陰線はトーナメント、逃げて逃げて勝ち上がってきました初代チャンプ1号艇田村貴信、その田村にどこまで迫るか、2号艇寺田翔が2コースからピットで遅れましたが3コースに入りました。3番の森高一馬、4コース角乗りっぷり4号艇の原田幸也です。5コースが王者5号艇の松井茂、6コース繰り上がりの準々決勝、怒涛の追い上げ、今シリーズ突きがあります。九州トップルーキー6号艇の羽野直也、枠なり3対3インコースから1番2番3番4番5番6番です。スタート3秒前スタートしました。第4レース第 4号艇の原田幸也がトップスタート決めた。インからは1号艇の田村貴信、さあインから落ちきる回、1号艇の田村、まくり出しは4号艇の原田幸也、まくり出しが決まった。4号艇の原田幸也先頭、1番の田村貴信2番手、12艇は4番と1番です。その後ろは4艇が固まっています。スタートは前艇正常でした。石野にマーク、4号艇の原田幸也が先行する、差し返す1号艇田村、ホームスイッチリードを奪うのは4番の原田幸也です。4号艇原田が先頭、1番の田村2番手、そして3番手が2番の寺田翔、上位の体型は4番1番2番です。2周の1マークトップで旋回は4号艇原田幸也、2番手が1号艇田村貴信、3番手が2号艇の寺田翔、上位の体型は4番1番2番、後ろは6番の羽野直也、5番の松井茂、最後方が3番の森高一馬。西の2マークトップで旋回は4号艇原田幸也、2番手が1号艇田村貴信、そして3番手が2号艇の寺田翔。レースはこれより最終周回に入ります。準決勝戦の第10レース、先頭は4号艇の原田幸也、ここはドッキリスタート、一周の1マーク、まぐり出しを決めました。1号艇の田村貴信は2番手で好走、3番手が2号艇の寺田翔、上位の体型は4番1番2番です。後続は6番の羽野直也、5番の松井茂、最後方3番の森高一馬、上位体型4番1番2番、この412、3連単オッズは 40.5 倍。ラストターンマークトップで折り返しました。4号艇原田幸也、2番手が1号艇田村貴信、3番手は2号艇の寺田翔、まもなくゴールです。先頭4番五輪、1番五輪、2番五輪、6番五輪、5番五輪、3番五輪、以上全体五輪しました。緩やかな北風、気温は9度です。穏やかな競争水面で向かいました準決勝戦第11レース、出走メンバーは1号艇群馬の宇津島誠、2号艇兵庫の吉川元博、3号艇愛知の池田浩二、4号艇佐賀の峰竜太、5号艇三重の新田雄志、6号艇は岡山の森谷美穂、以上の6人の選手によって争います。ナイターキング1号艇宇津島誠、ゆっくりと1コースへと入ってきます。2コースには2号艇吉川元博、若松ドリームマッチを含む3戦全勝で勝ち上がってきました。3コース進入が3号艇池田浩二、後方に引っ張っていく4コース角が4番の峰竜太、5コースが5番の新田雄志、そして1回戦も準々決勝も大外から3着、女子唯一の勝ち上がり6号艇の森谷美穂がここもサイアウト6コースから戦います。枠なり3対3進入コース内側から1番2番3番4番5番6番です。
タートしました。準決勝戦第11レース、ただいまのスタートにおきましてフライング艇があります。お手持ちの投票券どうぞ大切にお持ちください。このレーススタート波乱となってしまいました。3号艇池田浩二、3番池田はフライングため返還欠場です。3番に関する投票券発売額と同額で返還いたします。どうぞお手持ちの投票券は大切にお持ちください。5艇による競争、先頭に立ったのは1番の武須島誠、そして2番手には2号艇の吉川、追走する6番の森谷美穂です。なお現在構想中、3号艇池田浩二はフライングため返還欠場。3番に関する投票券発売額と同額で返還いたします。どうぞお手持ちの投票券は大切にお持ちください。先頭はインから押し切った1番の武須島誠、その後ろ2番手は接戦です。2号艇の吉川、6号艇の森谷、2番6番並走から西の2マーク。さあ焦点は2番手、2号艇吉川の角を握ってくる6号艇の森谷美穂、流れた2番手は2号艇吉川元博です。6番の森谷美穂3番手、上位体系は1番、2番、6番です。後続は5号艇の新田雄志、4号艇峰竜太。なおこのレース3番の池田浩二はフライングため返還欠場。どうぞお手持ちの投票券は大切にお持ちください。早いスタート合戦となりましたが、ここはインから押し切った1号艇武須島先頭、そして2番手は2番の吉川、3番手は6番の森谷、上位の体系は1番、2番、6番です。この1、2、6変換艇を差し引いた3連単オッズは 18.9 倍。先頭1号艇の武須島誠、2番手が2号艇吉川元博、3番手は6番の森谷美穂、まもなくゴールです。先頭1番五輪、2番五輪、6番五輪、5番五輪、4番五輪、以上5艇ゴールインしました。 G1 第2回ボートレースバトルチャンピオントーナメント、いよいよ明日決勝戦を迎えます。ただいまのお時間よりトーナメントを勝ち上がりました6選手によります枠番抽選を行います。今回も前回に引き続きアミラマシンを使用しての抽選となります。それでは進行の説明をいたします。まず最初に先ほど選手代表にお立ち会いをいただきまして、号艇番号の書かれた札にシールを貼っております。したがって号艇番号数字が隠されております。選手の皆さんにシールが貼られた札を取っていただき、お好みの場所に貼っていただきます。次に6選手貼り終えましたら、番号が書かれた丸い札を1枚各選手選んでいただきまして、番号の阿弥陀線を残しておきます。阿弥陀線現在10本あるんですが、このうちの6本が使用されて4本は消えることになります。そこまで終えましたら順番に阿弥陀を行って枠番が決定いたします。抽選は実施要項に基づいて実施してまいります。よろしくお願いいたします。明日の決勝戦の勝者に贈られるチャンピオンベルトを手にし、歴史に名を刻むのはどの選手になるのかご期待いただきたいと思います。さあそれでは枠番抽選を始めてまいります。選手の皆さんには号艇番号にシールが貼られた札を選んでいただきまして、お好みの場所を好きな位置に貼っていただきます。はじめに武須島誠選手、1枚号艇番号札を選んでいただきます。ご自由に選んでお好きな位置に貼ってください。はい、ちょっと上の方ですかね。はい、ありがとうございます。続きまして原田幸也選手、1枚号艇番号、数字は隠されておりまして、どこに貼るのかというのもお好きな位置になります。田村選手もお願いいたします。この後阿弥陀を行って、そして隠された番号が出てきて初めて号艇が分かります。吉川選手お願いいたします。さっと選んでいただいて上から3番目、寺田翔選手にもお願いいたします。あとは残すところ2箇所。さあそしてこう1点、森谷美穂選手にも札を貼っていただきます。ありがとうございます。まだ何号艇か分かりません。この後シールを剥がして初めて分かるということになります。さて続いては阿弥陀線を残します。4本消して6本残すということになりますけども、選手の皆さんにはテーブルにあります丸い番号札伏せてありますが、伏せたまま1枚ずつ取っていただきます。一斉に開けます。まず武須島選手から取っていただきましょう。はい、原田幸也選手もお願いいたします。これ番号順には並んでいません。田村選手もお願いいたします。はい、吉川選手ちょうど中央あたり、寺田選手そして森谷選手と順に選んでいただきました。今選手が持っている番号の縦線が残って、入っていないもの4本が消えます。では一斉に番号札を上げてください。よろしくお願いします。後列の選手ちょっと高めに数字を上げてください。番号発表いたします。6番、1番、4番、10番、8番、
2番です。順番に言うと1、2、4、6、8、10、この6本の縦線が残ることになります。それでは選ばれなかったラインをここで一斉に消します。はい、今白いライン消えました。ということで選ばれなかった4本のラインが消えました。この6本の縦線がどのような運命を生むのか、ここからが枠番の抽選になります。さあ、それでは阿弥陀マシンを使いまして、阿弥陀を進めてまいりたいと思います。まずはじめに、武須島誠選手、はい、阿弥陀です。上から4番目、昨年はここで開けたんですが、今回は全部最後までいきます。はい、そして続いて原田幸也選手の阿弥陀のラインです。はい、上から5番目になりました。まだまだ分かりません。さあ、そして田村選手のラインです。上から2番目です。吉川選手の阿弥陀のラインはどのように進むんでしょうか。はい、一番下になりました。寺田翔選手のラインも進めてまいりましょう。一番上です。そして森谷選手は上から3番目になります。ラインスタート。はい、こうして阿弥陀マシーンの向かって右側に何号艇誰々ということで、名前と号艇番号が揃いました。これから隠されたこの何号艇かというシールを剥がして、そして枠番を消したいと思います。ではこの上から順番にめくっていきたいと思います。まずは寺田翔選手は1号艇です。もうちょっと喜んでいただいてもいいですか。はい、続いて田村隆之選手は2号艇です。はい、順番どうでしょうか。森谷選手何号艇でしょうか。6号艇今日ね頑張りました。宇都島選手は5号艇です。はい、謙虚に、はい、これは阿弥陀ですからね、どうなるかは分かりません。続いて原田幸也選手4号艇です。センター枠になります。そして吉川元博選手一番下ですが、はい、3号艇ということになりました。ということで、この阿弥陀マシーンですけれども、枠番抽選を行いました。改めて、こちらボードに整理いたしました。ご覧いただきたいと思います。ボートレースバトルチャンピオントーナメント決勝戦ですけれども、1号艇寺田翔選手、2号艇田村隆信選手、3号艇吉川元博選手、4号艇原田幸也選手、5号艇武須島誠選手、6号艇森谷美穂選手、以上の6名がこのような枠番で決するということになります。明日のボートレースバトルチャンピオントーナメント決勝戦、どうぞお期待いただきたいと思います。枠番抽選を行いました。皆様ありがとうございました。12レース決勝戦、絶好の水面コンディションです。さあ、最後の一人まで突き進め、プレミアム G1 BBC トーナメント、いよいよ決勝戦が始まりました。阿弥陀抽選絶好枠番1号艇を引き当てた山口の寺田翔、2号艇は徳島の田村隆信、3号艇兵庫の吉川元博、4号艇長崎の原田幸也、5号艇群馬の武須島誠、6号艇は岡山の森谷美穂です。チャンピオンベルトを手に入れるのは一体どの選手でしょうか。さあ、全集中の陰線は鬼と化する1号艇寺田翔、そして2コース防衛戦大会連覇なるか2号艇の田村隆信、3コース今年も乗ってきました。
昨年の倍返しなるか3号艇吉川元博、後方に引っ張っていく4コース、準決勝と同じボートレースブルー、4角からスタート一撃は魅力十分です。4号艇原田幸也、5コーストーナメントオール1着はさすがです。ナイターキング5号艇の仏島誠、そして SG タイトルホルダー5人が相手、女子賞金ランキングトップに立つ6号艇の森谷美穂、トーナメントはすべて6枠で勝ち上がってきました。決勝戦第12レース枠なり3対3、インコースから1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。決勝戦第12レース、さあスリット後伸ばしていく、インからストレートパンチは1号艇寺田翔、まくり差しは3号艇の吉川、差しのハンドルは2号艇の田村隆信、さあ1番の寺田に食い下がるか、3号艇の吉川元博、さらなく追走は2番の谷村に6番の森谷、スタートは前提正常でした。直線コースから1周2番の攻防、4号艇寺田翔、1番の寺田が1の2マーク取って折り返しました。1号艇寺田が先頭です。その後ろ2番手は3番の吉川元博、僅差の3番手が2番の田村隆信、追いかける6番の森谷美穂、レースは2周目に入っています。1周の1マークを取って先から1号艇寺田翔、2番手は3番の吉川元博、3番手は2番の田村隆信、さあ3号艇2号艇わずかに停止、さあその初手が離れた6番の森谷4番手、後ろは4番の原田幸也、5番の仏島誠、先頭はインから押し切った人気に応えた1号艇寺田、西の2マークを取って折り返す、2番手は3番の吉川、3番手6号艇森谷を指す、2号艇の田村隆信、2番の田村3番手、順位体系は1番3番多段、決勝戦はファイナルラップへ入りました。全力で逃げました1号艇寺田翔、最初の1マーク取って折り返します。2番手は3番の吉川元博、3番手は2番田村隆信です。迫る4番手が6番の森谷、上位の体系は1番3番2番、このまま1、3、2、7は3連単オッズは 16.6 倍、勝負強さ、くじ運の強さ、若松の夜空に輝く1番星、第2回大会チャンピオンは寺田翔、そして2番手は3番の吉川、3番手2号手の田村、6番の森谷届かない、上位体系1番3番2番で間もなくゴール、1番寺田優勝の五輪、3番吉川五輪、2番田村五輪、6番森谷五輪、4番原田五輪、ラスト5番宇須島五輪、決勝戦第12レース前提ゴールインしました。ありがとうございます。ありがとうございます。今節は一枠最後に引き当てた時どんなお気持ちだったんですか？なんかちょっと口が開いた感じでした。やはり嬉しかった。気に取られた。気持ち引いたちょっとね、嬉しいっていうか、はい、まあ、びっくりした感じでした。今年1年ここまでかなりいいリズムなんじゃないでしょうか？いや、そんなことないですね。やっぱいい時もあったんですけど、本当、はい、数えるぐらいしかなくて、まあ、その数えるぐらいの展開も一つになりました。年末に向けていい弾みにはなりましたか？そうですね、はい、いいリズムでいけると思います。はい、この BBC 楽しかったですか？そうですね、ちょっと今まで走ったレースの中で今が一番嬉しいかもしれません。そうなんですね。ではその嬉しさ、ファンの皆様にぜひともお伝えください。一言メッセージお願いします。優勝できました、ありがとうございます。今後に向けての一言もお願いします。はい、まずはグランプリ頑張ります。ありがとうございました。優勝した寺田翔選手でした。